乗車ありがとうございます。この列車は各駅停車八戸行きのワンマンカーです。この列車のドアは自動ではいたしません。ドア横の開けるのボタンを押してお降りください。ドアを閉めるときは他のお客様にご注意ください。車内にはお年寄りやお体の不自由なお客様のために優先席を設けてあります。優先席付近では混雑時には携帯電話の電源をお切りください。それ以外の場所ではマナーボードに設定の上、通話はお控えください。皆様のご協力をお願いいたします。次は福井降り口は1両目の一番前のドアです。守備線のいらないようにご用意ください。
青森、東青森、降り口は1両目の一番前のドアです。釣り線のいらないようにご了承ください。案内板のところからご乗車になり、整理券をお取りください。湾岸乗車主案内板のところからご乗車になり、整理券をお取りください。次は小柳、降り口は1両目の一番前のドアです。釣り線のいらないようにご用意ください。案内板のところからご乗車になり、整理券をお取りください。湾岸乗車主案内板のところからご乗車になり、整理券をお取りください。
一番前のドアです。優先のいらないようにご用意ください。列車が止まりましたら、運転士をこの運賃箱にお入れください。定期券は運転士にお入れください。看板乗車口、案内板のところからご乗車になり、整理券をお取りください。ワンマン乗車口、案内板のところからご乗車になり、整理券をお取りください。次は野内。降り口は1両目の一番前のドアです。釣り線のいらないようにご用意ください。案内板のところからご乗車になり、整理券をお取りください。ワンマン乗車口、案内板のところからご乗車になり、整理券をお取りください。
浅虫温泉です。
繋げないんです。ここは駅じゃないです。あ、いいの。この列車は各駅停車柏木行きのワンバンカーです。次は土浦台、土浦台、降り口は1両目の一番前のドアです。出勤のいらないようにご利用ください。
案内板のところからご乗車になり、水分をお取りください。ワンマン通電案内板次は小湊です。降り口は1両目の一番前のドアです。釣り線のいらないようにご用意ください。
ワンマン乗車口案内板のところからご乗車になり、整理券をお取りください。ワンマン乗車口案内板のところからご乗車になり、整理券をお取りください。次は狩場沢。狩場沢。降り口は1両目の一番前のドアです。釣り券のいらないようにご用意ください。乗車口案内板のところからご乗車になり、整理券をお取りください。ワンマン乗車口案内板のところからご乗車になり、整理券をお取りください。次は野辺地です。
るようにご注意ください。